私が一番きれいだった時、茨木紀子。私が一番きれいだった時、町々はガラガラ崩れていって、とんでもないところから青空なんかが見えたりした。私が一番きれいだった時、周りの人たちがたくさん死んだ。工場で、海で、名もない島で。 私はおしゃれのきっかけを落としてしまった。私が一番きれいだった時、誰も優しい贈り物を捧げてはくれなかった。男たちは挙手の霊しか知らなくて、きれいな眼差しだけを残し、皆立っていった。私が一番きれいだった時、私の頭は空っぽで、 私の心はかたくなで手足ばかりが栗色に光った私が一番きれいだった時私の国は戦争で負けたそんなバカなことってあるものかブラウスの腕をまくり卑屈な街をのし歩いた私が一番きれいだった時ラジオからはジャズがあふれた 禁煙を破った時のようにクラクラしながら、私は異国の甘い音楽をむさぼった。私が一番きれいだった時、私はとても不幸せ。私はとてもとんちんかん。私はめっぽう寂しかった。だから決めた。できれば長生きすることに。 年取ってからすごく美しい絵を描いたフランスのルオーじいさんのように。ね